9分でわかる手取川の戦い。7、謙信は加賀の国の一向一揆衆と連携して織田軍に対して情報遮断を行っていました。そのため織田軍は謙信と七尾城の動きがわからない状態で手取川を渡ってしまいました。これが謙信の狙いだったと言われています。数で劣る上杉軍ですが、相手の後ろに川がある状態にしてしまえば相手は思うように逃げられません。さらに当時、手取川周辺では雨が降っていました。そのため手取川の水位は高く、流れは急でした。この状態で後ろに川がある状態はリスクしかないのです。